ず1つ目は、入試に出題されるグラフや資料の読み取り方を学ぶ読み取り力養成講座。コツを知るだけで勉強の仕方が大きく変わります。入試に必要な読み取る力を養い、効率的な学習方法が身につきます。続いて、自分の考えを相手に伝える力を磨く記述力養成講座。この講座で減点されない答案を身につけます。3つ目は、入試の基本となる算数、国語、理科社会の基礎学力をアップさせるジュニアアタック。目標は全問クリア。基礎学力を徹底的に強化します。4つ目は、入試を想定した問題にチャレンジする中学入試突破講座。この講座では、もし解説授業解き直しで1日でしっかり力をつけていきます。自分では鍛えにくい面接やリスニングの特訓もこの講座の中でやるのでバッチリです。最後は、入試直前の総仕上げとなる年末年始特訓会。記述練習、面接練習、時事問題などで構成されています。入試直前の総復習ができ、実践的な演習で自信が身につきます。